冷蔵庫を開けるときに気をつけてみようということで、正面に冷蔵庫があって、真側が左、良い側が右で冷蔵庫を開ける。この時にいつも体が後ろに倒れそうになっていませんか？こんな時は冷蔵庫を支えて取っ手を持ちながら真側で支えて一歩後ろに引いてみる。出す。引いてみる。このように真側を使いながら冷蔵庫を開ける動きを練習していければ、普段の生活で真側がしっかり支えられますね。